はい、渡辺真由です。今回もね、CODIW をプレイしたいと思います。ゲームモードはチームデスマッチで、マップはフロンティアになります。今回渡辺真由でね、タイプ2、バッチャー、エピック&マークで頑張ってみたいと思います。チームデスマッチ。スナイパーライフルよね。頑張るぞーい。素晴らしい装備だな。頑張るぞーい。ちょっとデュアルショットガン使うよ俺、速攻で。よっしゃ、俺がファーストブロッドじゃないか。で今度これでいこう。めっちゃくそやりにくいなこいつら、ほんと。こういうのいか、入るショットガンか。相手がショットガンだったら不利だなこれ。こいつにしょっちゅうやられてないかこれ俺。おいでよ、おいでよ、おいでよ。相手がショットガンだから面白いのは面白いんだけどね。結構でも手強いな。厄介だ本当。何キロだ、まだ3キロしかしてないのこれ。体力回復して、すごい銃撃戦だなこれ。しかしこれも使いながらやっていくかこれ。よしよしよし、6キロ少ないですけど、まあ頑張ってみよう。キルちょっと多めにいってみて、こういうのいいかこれ。ちょっとこのマップね、最近覚えたんだけどね。よっしゃ、デアクティバーもたまったんで、ショットガンあの接近戦なんでね、デアクティバーの方が絶対いい。面白い試合だこれ。でもあらら、ヒットマークありで、あらら、ちょっと切り替えなきゃよかったなこれ。敵強いな、まあまあやるな。こっから来ると思うんでねこれ。お、15キル。フェーザーを使ってるな、これ。ああ。面白いね。あ、いるわ、いるわ。で、こっちかな。リアクティブアーマーがちょっと溜まってほしいなこれ。ここだ。おお、怖いな。迫力満点ですわ。こうだなこれ。負けてますね。結構強いなこのプレイヤーたち。
やるな。15キルやったの？こうじゃないかな。リアクティブアーマー発動したかったな。15キル。リアクティブアーマー発動しとこう。16キル。で、こうだな。UAV。ゴーストやってるな、これ。何名かは。スカラブ、オンライン。ああ、壊された。もったいない。このロビー面白いな。気に入ったわ。で、20キロいって、こうだな、これ。とりあえず20キロはいったぞ。バックフォーがすごい。21キロ負けてますよ、これ。そうでしょ、これタイプ2。バッチアイピック。負けた。縮小目。でも、接戦ですごいね、クロスゲーム。負けちまったぜ。面白かったよ。負けちまったな。敵プレイ強かったね。面白かった。ありがとうございました。うん、気に入った、このマップ。あ、このロビー。ミッションも達成したしね。キーはどのぐらい保ってるかな ?29、28か。プレイ皆さん、ありがとうございました。今回の成績がね、23キル24ですのマイナス1だね。で、比率 0.96、 アシスト4、スコア2570でした。まあ20キロぐらいできればいいかなと思ったんだけど、23キロやったんでね、まあ上出来だと思うんで。はい、今回勝したのは渡る前でね、タイプ2バッチャーエピックにアタッチメントはフォアグリップ、レーザーサイト、ラムサーボ、ファラデースラグで、パークがデクスタリティ、ハードライン、ハードワイヤーで、スコアストリークは UAV、スカラブ、ドローンパッケージで、コンバットリグはマークで、ペイロードはリアクティブアーマーにトレイトはインフュージョンというカスタムでやってきました。今回ね、あの一番の愛獣のこのタイプ2バッチャーエピックを使ってフロン、またとっても好きなマップのフロンティアでチームデスマッチをプレイしてみました。これ通常、まあ、解説でもやったんだけどね、タイプ2バッチャーエピックの解説でも説明したんだけど、あのこれタイプ2はね、このレジェンドまでがあの三角長押し、通常片手持ちなんだけど、で三角長押しで、あのフロートのライフアサルトライフルなんだけどね、三角長押しでデュアルオートハンドガンなんだけど、この
タイプ2バッチャーエピックに関してはね、あの三角長押しでデュアルセミオートショットガンに変化するんでね、これとっても強いんでね、うん、これフリーフォールでも1位狙っていくんで、ね、これでね多く上げていくんでね。でマークのコンこれリアクティブアーマーね、これの電磁シェルがあらゆるタイプのダメージから身を守る、これあの BO2 のね、あのバッテリーのキネティックアーマーみたいなもんなんでね、これね、うん、なのであのショットガン接近戦なんで、あのリアクティブアーマーが多分おすすめかもしれないね、うん、おすすめですね。以上にしたいと思います。はい、今回タイプ2バッチャーエピック&マークでフロンティアのチームデスマッチをプレイしてみました。あとよろしければチャンネル登録の方もぜひともよろしくお願いします。はい、ご視聴ありがとうございました。バイバーイ。